はい、皆さんこんにちは、ふみやです。今日は初滑りの動画になります。めっちゃ眩しいな。前回セットアップの動画と、ほぼフルセット交換するっていう動画を撮りまして、それがこちらですね。ちょっとね、時間あったんでステッカーも貼っちゃいました、ね、こんな感じでーす。スポンサーしていただいてる方と、ね、ちょっとお世話になってる方と、好きなブランドもあるんですけど、ステッカー貼らせていただいてます。でね、ちょっと滑ってる方もいるので、邪魔にならない程度にいろいろ撮影して、スケーターさん機会あれば、何かとか撮らせていただいて、初滑りの映像にしていきたいと思います。で、あ、靴も買いましたね。ブレザーミットでーす。こんな感じです。こんな感じ。普段履きでまだ2日ぐらいしか履いてないんで、まだめっちゃ硬いんですけど。そう、これもトラックとビス以外か、フルセット新品になるんで、鳴らしつつ、で寒いんで、怪我もね、気をつけつつ。俺とも終わってないですけど、楽しんで滑っていきたいと思います。じゃあ行きましょう。だいぶ暗くなってきました。横でサッカーもやっててライトがついてるっす。ほんで充電がない。大丈夫か。はい、やば。はい、得意の後日エンディングです。はい、無事に初滑りの方行ってきまして、たまたまいたスケーターさんと、セッションもできたので、楽しい初滑りになりました。映像も協力してもらってありがとうございます。で、夕方から滑りに行ったので、暗くなるタイミングも早くて、あんまりボリュームのある映像にはなってないと思うんですけども、楽しんでできたので、良かったかなと思います。で、ほぼ、フルセット交換したスケートボードなんですけども、前回使ってたスケートボードと比較して、めちゃくちゃ軽くて扱いやすかったなっていう印象です。
そう、デッキも元々 8.25 だったのを 8.0 に落として、で、トラックはそのまま、で、ウィールとベアリングも交換して、あとまあ靴も交換したか。なんで、ほとんど全部一気にバンって変えたので、一個ずつ違いを説明するのってちょっと難しいんですけど、なんかもっと調子狂うかなと思ったら、意外とそうでもなくて、まあまあいつも通りの楽しいスケートができましたね。で、まあ特に違いを感じたのは、ウィール、今回スピットファイアのクラシックシェイプの 99DU の 53mm に交換したんですけども、前回が STF103A っていう、もうめちゃくちゃ硬いモデルを使ってたので、ちょっと柔らかくなったんですよね。なので、まあ滑りは若干滑らかになったんですけども、ドライブがちょっと効きにくくなったなっていうのが、まあまあ一番大きく感じたかなと思います。いつも滑ってるスポットが映像で見るとすごい綺麗な路面に見えると思うんですけども、タイルの形したちょっといいアスファルトみたいな、口で説明するのがすごい難しいんですけど、意外としっかりこうグリップの効く素材なので、まあ、ドライブをかけようと思ってもうまくかからないっていう時がね、あるんですけども、まあ、それでたまに引っかかったりしたかなっていうぐらいで、まあでも慣れれば扱えそうな感じですね。とベアリングもまあウィールと一緒に交換したので、よりこう滑らかに感じましたね。ワンプッシュ目からすごい滑らかに走れましたし、あとはトリックの着地の後ですね、結構失速しやすい着地とかもまあ前よりもしてなかったなっていうのもあるので、そうですね、ベアリングも調子良かったですね。まあメンテナンス重ねて長く使っていきたいと思います。まあ以上が初滑りの動画になりますね。そうですね。まあ今後もちょっと気になったパーツなどあれば、まあ今使ってるやつを予備に回して試していきたいと思います。はい、では以上になりますね。今回も最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。